皆さんこんにちは、山本あやめです。熊谷暮らしの情報局始まりました。さて今回は熊谷市暑さ対策プロジェクトチームの関田さんにお越しいただきました。関田さんは別の場所からのご出演となります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。テレビの前の皆さんも最後までよろしくお願いします。さて関田さんは熊谷市の熱中症予防ウェブセミナーに出ていましたよね。すごく通る声で印象に残っています。ウェブセミナーでは立正大学、リクシル、埼玉武蔵ヒートベアーズ、そして暑さ対策プロジェクトチームの皆さんが出演していましたが、暑さ対策プロジェクトチームとはどんなチームなのでしょうか。ウェブセミナーを見ていただきありがとうございます。暑さ対策のポイントや熊谷市がどうして暑いのか調査した結果など分かりやすくまとめた動画形式のウェブセミナーは、自分のスマホで気軽に自分の好きなテーマを選んでみることができます。テレビの前の皆さんもぜひご覧くださいね。さて質問にお答えします。暑さ対策プロジェクトチームとは、熊谷市に住む皆さんや熊谷市を訪れる方の命と健康を守るために結成されたチームです。熊谷市役所の若手職員が中心となって、暑さ対策や熱中症対策について調査をし、どんな事業であれば暑さ対策や熱中症対策ができるのか、市民の命と健康を守ることができるのかを考え、毎年熊谷独自の新たな事業を企画提案しています。熊谷独自の事業ですか。確か6月に放送した暑さ対策マスター検定や、昨年放送した遊具で遊べるんるん授業も暑さ対策プロジェクトチームが提案した事業でしたよね。今までにどのくらいの事業が立案されたのですか。そうですね、案出しの段階であれば毎年100以上のアイデアが出されていますが、これまでに41の提案が事業化されています。実は発足から10年以上経っており、これ以上アイディアは出てこないのではと心配されるのですが、そんなことはありません。1年目の若手ならではの、10年の経験を経た職員ならではの、技術職ならではの、お父さんならではの、そんないろいろな立場の職員が集まったチームなので、いろいろな角度から考えられた暑さ対策のアイディアが出るんですね。今年もいろいろな案が出ているのでしょうか。その案をどうやってまとめていくのかも気になります。もちろんたくさんの案が出ていますよ。チームはおよそ1年をかけて活動します。前年度の冬から熱中症について調査を開始し、実現可能性や重要度などを考えてアイディアを企画にまとめます。そして夏ごろに市長や関係する部署へ向けたプレゼンテーションを行い、その後は採択された事業の準備を秋ごろまでに進めていきます。今年度のプレゼンテーションで採択されれば、翌年度の新規事業として実施されるという流れです。ということは関田さんたちは令和4年度の新規事業を考えているところなんですね。そして今年度新しく始まる事業は、関田さんの前の代のチームが提案した事業ですね。1年しっかりと時間をかけて私たちの命と健康のために考えられているということが分かりました。今年はどんな新しい暑さ対策事業が実施されるのでしょうか。はい、昨年は5つの新規事業が提案され、3つの事業が採択されました。さあ山本さん、発表していただけますか。はい。1、小学生でも熱中症対策が自分でできる、楽しく学ぼう熱中症対策〇〇〇ドリル。2、体温調節がうまくいかない乳幼児を熱中症から守る、ひんやりグッズで暑さ対策。3、熱中症をよく知らない外国の方を守る、すくまむうちわで熱中症予防啓発。関田さん、この〇〇〇はこちらです。じゃん。小学生に絶大な人気を誇るうんこドリル。今回はこのキャラクターとコラボした熱中症対策についてのドリルを作成しました。山本さんのお手元にもご用意しましたので、ぜひご覧ください。このドリル、小学生のハートをわしづかみですね。問題を見てみると
くすっと笑えるけれどためになることがしっかりと書いてあります。楽しく学びながら熱中症にならないためにはどんなことが大切なのか、もし熱中症になってしまったら、または熱中症になったお友達を見つけたらどうすればいいのかなど、熱中症予防の対策についての知識が身につくことと思います。小学校1年生から3年生が対象で、小学校を通して対象のお子さんに配布されます。配布されたらうんこ先生と楽しく熱中症について勉強してみてください。最後まで取り組むと認定証が手に入るので、しっかり取り組んでみてくださいね。配布されるのが楽しみですね。さあ、2つ目は小学生よりも小さなお子さんに向けてですね。はい、今回は体温調節機能がまだ発達しておらず、また自分で体調が悪いことをうまく伝えることができない1歳と2歳になるお子さんがいる保護者に向けて、ひんやりグッズ保冷シートと乳幼児の熱中症対策で特に気をつけたいことを記載したチラシを合わせて配布します。はい、1歳くらいのお子さんは地面との距離が近く、地面からの熱を受けて熱中症になりやすいと聞いたことがあります。配布されるひんやりグッズをベビーカーの背中部分に装着して熱中症を防ぎたいですね。はい、こちらのひんやりグッズは対象の方に郵送で配布しますので、申請の必要はありません。郵送されるまでもう少々お待ちください。最後にこちら、スクマムうちわです。やっぱりスクとマム可愛いですね。中を開くと、おー、イラストで熱中症の症状や対処法などが分かりやすく紹介されてますね。はい、日本語を話す方と外国語を話す方がお互いに理解できるように、優しい日本語と英語か中国語を併記し、そしてイラストを採用しました。実は外国の方に調査をしたところ、およそ 50% の人が熱中症について知らなかったのです。熊谷に住む、訪れる外国の方を熱中症から守るため、こちらのうちわを作成しました。外国語を話す方にはこちらの面で熱中症とはどんなものなのか、その予防法は何かを知っていただきます。そしてもし熱中症かなと思った時は、こちらの症状のイラストを指さして日本語がわかる方にコミュニケーションをとって助けを求めることができます。緊急の場合であれば裏面の救急車の呼び方を見て自分で呼ぶか周りの人に呼んでもらうことができます。異国の地で体調が悪くなったり緊急事態に陥ったりすると心細いですものね。自分の分かる言語でガイドがあると安心できますし、そして何より熱中症を予防できます。はい、日本語を話す方も外国語を話す方もどちらも使えるうちわですので、ぜひご活用いただきたいです。熊谷市では高齢の方へもクールスカーフを配布していて、お子さんから高齢の方、そして母語が日本語ではない方や外国から観光に来る方まで、熊谷市のすべての人に対しての熱中症から守りたいんだという気持ちが見て取れるようです。暑さ対策日本一の熊谷市ならではの事業だと思いました。関田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。続いては広報校長課からのお知らせです。内田さん、お願いします。はい、私からはこちら、夏の恒例番組についてお知らせします。 FM ナックファイブの人気番組午後モンズで熊谷の魅力をたっぷりお届けします。放送は7月19日月曜日から22日木�曜日までの4日間、放送時間は午後2時頃からおよそ20分間です。生放送なので放送時間は前後する場合があります。8月に本拠地を移転するパナソニックワイルドナイツ選手へのインタビューもぜひお聞きください。私も毎年楽しみにしているこの番組、ぜひ皆さんお聞きください。ということで熊谷暮らしの情報局、今回のお知らせは以上になります。内田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。次回は7月16日の更新となります。それではまた。